いちご、ミルク、お散歩行きますよ。お散歩。今日は暖かいからさ、すっごく気持ちいいよ、お散歩。あり。そしたのミルク。行こう。行きましょう。二人並んで、そう。かわいいね。二人並んでお散歩。ねえ、もうちょっとお散歩行ってきたのかな？これからかな？ねえ。あら、また2人ともバラバラになっちゃって、ちゃんと画面に2人一緒に収まってください。入れ替わりいこたい。ねえ、気持ちいいね、お散歩ね。でもね、朝晩はね、ちょっとね、寒いからね、体に気をつけてね。元気ないちごさんとミルクさんにね、パパとママ会えるといいね。何どうしたの？なんか位置気になるの嫌なの？じゃあね、気をつけてお散歩行ってきてくださいね。いちごさんとミルクさんでした。バイバーイ。